全福寺は、三重県松阪市日野町にある新言集の寺院である。弥勒院全福寺の通称で親しまれ、元は、松ヶ島の弥勒屋敷にあったと言われている。かつては隣接する薬物神社の別当寺であり、指定文化財の薬師如来像も、同社の本事物であったと考えられている。弥勒院全福寺は、行基の早々、773年。 ゴンゾウ・総の最高と伝え、元は、松ヶ島の魅力屋敷にあったと言われる。境内社に、ゴズ天皇社があり、870年、森田豊前、守る正直が、京都の祇園の社を誕生したものである。1588年、ガモウ・ジッが、松坂城を開き城下町を整備したとき、現在の地に移した。1729年の5月、累下に、同 社ことごとく消失し、多数の時宝、古記録などを失ったが、その後、教法から法暦頃に書道が再考された。明治の神仏分離令が行われるまでは、隣接する薬雲神社の前身後頭天皇社の別当寺として、社に関するすべてのことが寺の重層によって行われていた。薬雲神社神夜に、 元禄十五人五天六月吉祥碑、松坂総中三次魅力陰郭大台の陰国がある、ことから、その様子がうかがえる。諸病併誘、商売繁盛、交通安全、薬除け祈願、諸願成就、合格祈願。ありがとうございます。